ドジャースが0対2で敗戦。これで2カード連続負け越し12勝9敗。初登板のナックが5回2失点と力投もナショナルズ投手陣に抑え込まれる。どうしたドジャース。抑え込まれるなんてドジャース打線らしくないぞ。次の試合は爆発してくれ。大谷の調子が良かったけどチームは負けて悔しい。今日は打線が噛み合わなかったな。大谷は好調やけどチームが波に乗れない感じやな。これだけ打って勝てないのか。負けたけど大谷はさすがの活躍。連続の負け越し、シーズンは長いからこういう時もあるって。なんか勝てないな。完封負けはきつい。毎年序盤のドジャースは負けてるイメージあるからまだまだこれから。まだ打線が噛み合っていないように見える。下位打線からしっかり繋いで上位打線に回せるようになれば。ホームでナショナルズに負け越しは痛いな。また山本由伸から仕切り直し。ドジャース完封負け、ナショナルズに痛い負け越し、自慢の打撃陣が少し停滞気味か。やっぱ大谷にはランナーが溜まったところで一発が欲しい。ドジャース完封とかありえるんだ。去年のドジャースの4月成績よりはいいみたいやけど見てると最近は打線の噛み合わせがちぐはぐで厳しい感じがするな。ロバーツに苦言されてめちゃヒット打ってるやん。まあ長いシーズンこんなこともあるやろ。問題はこれからどうするかや。ここからチーム全体が調子を上げてくれれば大丈夫や。まだまだ序盤や、これからこれから。打線が噛み合ってくれば勝てるようになるやろ。大谷2日間でも安打もしてるのに打点0ってマジか。これはドジャースが叩かれないか心配やな。ドジャース打線が完封されるとは、しかもワシントンにとか？なんで去年最下位のナショナルズに負けるんだ。ドジャースちょっと負けすぎじゃないか。ドジャースに完封勝ちするワシントンナショナルズ、もしかしてめちゃくちゃ強いのでは？大谷の得点圏打率と打率と足を考えると、とりあえずトップバッターで使ってみてもいいんじゃないかな。162試合もあればこういう試合もあるやろ。ドジャース結構負けてるイメージあるけど、それでもナリーグ西地区1位なんやな。